皆さんこんにちは。Bレジェンド管理栄養士の布目です。今日は北斗の拳のですね、こちらスーパーアミノフロージョンでジャギが発売になります。スーパーアミノフロージョンですね、今までね出ていたんですけれども、そこに新たな、フレーバーとしてジャギのですね、俺の名を言ってみろ風味が、加わりました。どうですか、この圧巻のかっこいいジャギのパッケージ、すごいですね。まあ、ジャギはですね、北斗四兄弟の3番目ですね。まあ、ケンシロウが一番下なので、ケンシロウの義理の兄になるんですけれども、本当に北斗の拳の中ではすごくヒール、悪役として出てきます。昔ですね、ケンシロウに継承者争いで敗れてですね、そこからずっとケンシロウに恨みを持っていて、あの弟が兄よりも優れるなんて許せないという、その一心でですね、あのケンシロウに復讐を誓って、自分の胸に7つの傷までつけて、ケンシロウになったふりをして散々悪さをしてケンシロウをおびき出したジャギです。ジャギなんですけれどもね、やっぱりね、その執念はやっぱすごいですよね。ケンシロウを、倒すためにもう手段は選ばない、含み針を使ったりですとか、ショットガンを使ったりですとか、まあ、の最後はね、ビルで火を放ってビルの倒壊を狙ったりですとか、もう勝つためには手段を選ばないという、このジャギ様ですね。そんなジャギがですね、このスーパーアミノフロージョンとして、まあ、トレーニーの方を、ね、サポートするような、このスーパーアミノフロージョンを飲んでからトレーニングをすれば、ジャギのそのね、執念をですね、が乗り移ったかのようにきっとトレーニングを頑張れるんじゃないかと、まあ、そういう思いで、できた商品になります。味はですね、さっぱりとしたマンゴーネクター風味になっておりますので、運動前、運動中でもですね、さっぱりと飲むことができます。で、こちらのスーパーアミノフロージョンなんですけれども、バリン、ロイシン、イソロイシンというですね、BCAA ですね、こちらが、まず入っております。ここに加えて、血流を良くしたりですとか、運動中のエネルギーになるような、グルタミンですとか、シトルリンですね、そちらが、入った商品になっています。BCAA、単品で飲んだりとか、BCAA にさらにね、自分で、シトルリンとかグルタミンを加えて飲んだりとかってする方いると思うんですけれども、まあ、結構トレーニング、上級者になってくると、そういった自分でカスタマイズする方多いかと思うんですが、まだ、始めて間もない方とか、あまりサプリメントの知識がない方というのは、ちょっとどういったものを組み合わせて飲んだらいいかわからないっていう方いると思うんですけれども、まあ、そういった方に、特におすすめさせていただいているのが、こちらの、BCAA に、さらにグルタミンとシトルリンをプラスしている、こちらのスーパーアミノフロージョンになります。まあ、その他にもですね、タンパク質の、吸収を助けてくれるビタミン B6 も、入っています。で、成分の方がですね、1食 14g あたりエネルギーが 52.8kcal、 タンパク質が 9.9g、 脂質が 0.2g、 炭水化物が 2.8g、 食塩相当量が 0.6g で、ビタミン B6 が 0.7mg、 カリウムが 170mg。 そして、BCAA の方に行きまして、ロイシンが 3500mg、 イソロイシンが 1750mg、 バリンも 1750mg。 こちら、まあ、黄金比のバリン、ロイシン、イソロイシンの比が1対2対1になるように入ってますね。そして、グルタミンが 2500mg で、シトルリンが 500mg、入っております。こちらのスーパーアミノフロージョンなんですけれども、内容量がですね、 420g 入っています。1食が 14g になりますので、30食分、飲んでいただけるようになっています。そしてですね、お値段の方が3580円になります。発売日なんですけれども、5月27日水曜日の、12時から発売となります。ぜひですね、こちらの、スーパーアミノフロージョン、俺の名を言ってみろ風味をですね、飲んでいただいて、トレーニング前ですとか、トレーニング中にぜひ飲みながらですね、トレーニングとか、練習ですとか、競技の方もですね、頑張っていただければと思います。
それではスーパーアミノフロージョン俺の名を言ってみろ風味、飲みたいと思っていただいた方は、グッドボタンとチャンネル登録の方よろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。さよなら。